第三章。わかりましたね、親分。ホチコ。平地が顔を上げたところへ、ガラッパチの八五郎は猟犬のように飛んできました。あれは底辺な娘だ。噂の立った男だけでも三人や五人じゃありません。そうだろう。それがみんな強盗ぐらいはやりかねねえ人間ばかりだから不思議じゃありませんか。なんだと、八。最初にお藤と噂のあった下回る役者の中山半七郎、こいつはちょいっといい男で、横顔と後ろ姿は銭形の親分そっくりだ。バカ野郎。それから軽技の芸人で両国の小屋にいる古川一座の陣三郎、こいつは曲まりの名人で投げ銭ぐらいはやりかねねえ。もう一人は美濃和の万七親分のところにいる岡倉の清吉。え？これなら鳥縄の裁きはお手のものだ。それだけかい。神谷町の伊勢徳の手代、あの目をつぶされた宗吉も一年前まで浅草の出店にいて、お藤と変な評判が立ったそうっすよ。とにかく、あの娘の色男はみんな怪しいと思って間違いありやせんよ。底辺な娘があったものさ。それで、大方目鼻がついた。ハチ、もう偽物なんかに負けねえつもりだよ。あやるん、しっかりやっておくんなせ。ガラッパチは大はしゃぎですが、平次はまだ深々と駒抜いた腕を解こうともしません。それにしても不思議なことが二つ三つあるんだ。と平次。どんなことで、親分。強盗のヘルマンはきっと俺がどこか行った時だ。言い訳のできねえように仕組むのが一つさ。それから？それから？俺の縄張り知恵は足を踏み入れねえのも不思議だ。親分が怖いんでお膝元へは乗り込めないんでしょうよ。そんなはずはねえ。だがね、親分、足にも腑に落ちねえことが一つあるんだが。ガラッパチも高慢らしく腕をこま抜きます。なんで、言ってみろ。あんまりおめえの腑に落ちた物事なんてのあるめえ。平次は初めてにっこりとしました。親分と八五郎は影と形、太夫と三味線、切っても切れねえ親分子分でしょ。それがどうしたい。銭形の親分の偽物があって、八五郎の偽物が出てこねえのが不思議でならねえ。なんでバカバカしい。そんな長い面の偽物なんか出来合いにあるものか。平次はとうとう笑い出しましたが、気がついてみると、そういったガラッパチはお付き合いに笑いながらも妙に涙ぐんでいたのです。こんなことでも言って、この一月余り笑顔を見せなかった親分の平次を笑わせるつもりだったのでしょう。全くそういったガラッパチ自身は止めどもなく笑っているのでした。第四章。その晩、偽平次の押し込みは湯島の山崎屋に入りました。湯島は平次の縄張りですから、夕べ八五郎に、俺の縄張りを荒らさないのが不思議と言ったことを思い出して、さすがの平次もぎょっとした心持ちでした。山崎屋の千助というのは、言うまでもなく桔梗屋のお藤が嫁に行くはずだった家で、商売というほどのことはありませんが、二三年前から店を持って、中所の商人や御家人安旗本なども相手に金を回し、固定ながらなかなか裕福に暮らしておりました。これは銭形の親分さん、ご苦労様で。平次を迎えたのは
若主人の千助。まだほんの22、3の男ですが、気風も体もしっかりした桔梗屋が、娘の婿にと望んだだけに、なんとなく頼もしげな青年でした。とんだ災難だったそうですね。ありがとうございます。まだ酔いのうちで私は留守でございました。お勝手から入って下女のお滝を案内に隠居所に休んでいる父親の仙左衛門を脅かしたそうでございますが、父親は長の患いで心持ちが本当でございません。泥棒は父親の部屋から手文庫だけを持ち出して庭で錠前をぶち割って中にあった七八両の金を持って逃げたそうでございます。いえ、金は大したことはございませんが、帰って行くとき庭の松に引っかかってうっかり放火無理が取れたそうで、お滝は泥棒の顔をよく見たと申します。え、それは本当かい。平次よりも八五郎の方が狂気しました。すると泥棒の方でもびっくりして、いきなり下女の顔へ手文庫の中の金を叩きつけたそうで、かわいそうに若い娘が額をやられております。私が帰ってこなかったら引っ返して下女の命を取る気になったかもわかりませんが、泥棒が裏木戸から逃げ出すと一緒に私が外から帰ったので、幸い何事もございませんでした。おめえさんはどこへ行きなすったんだい。と平次、車坂の桔梗屋へ参りました。夕方までに帰るつもりでしたが、無理に引き止められて晩のごちそうになりましたので、家へ帰ったのは5つ少し前でございましたか。千助の言うのは非常によく筋が通ります。お滝とやらに会ってみてえが。へえ。千助に呼び出された下女のお滝は房州生まれの18、世間並みのよく太った娘でした。投げ銭で額を割られて少し大げさな包帯はしておりますが、根が丈夫そうで大した屈託もなく働いている様子です。おめえは泥棒の顔を見たそうだが、どんな人相をしていたえ。と平次。若いいい男でございましたよ。俺に少しは似ていたか。声と顔立ちは似ているようですが、まるっきり違いますよ。泥棒は左の方に大きな赤座がありますよ。何？左の方に大きな赤座？よっぽど大きいか？手のひらの半分ほどもあるでしょう。一度見たらどんな人混みの中でもわかります。火のように真っ赤な赤ですもの。偽平次。姿も声も顔も似たという泥棒の放火無理で包んだ左の半面に手のひらの半分ほどの大あざがあるとは何ということでしょう。ほやぶん、ありがてえ、わかりが立った。ガラッパチは思わず飛び上がりました。本物の銭形平次の頬には左にも右にもうのけほどのシミもありません。大丈夫、間違いあるめえな。と平次。お勝手から差す明かりでよく見えたんですもの、間違いなんかありません。それを見られたのが悔しくってこんな目に遭わせたんですもの。裏口へ人の足音が聞こえなかったら私は殺されたかもわかりませんよ。お滝は思いのほかしっかりした娘でした。おめえはいつ頃からここへ奉公しているんだ。と平次。半年になります。お滝の思わぬ手柄を聞いて平次は妙に沈んでしまいます。おやん、いい安兵じゃありませんか。ガラッパチはまたそれが不足でならなかったのです。